確かに僕は非力です。でも僕の目指すかっこいい軍人はこんなことを聞いて見過ごせる人じゃありません。何でもします。僕頑張ります。 大したことないですよね。何を脅かしてくれちゃってこのチンチクリーン。口に合うかは分かりませんが、すぐボロを出すのは相変わらずじゃの、マリーちゃん。私の運命の人だったのですね。やべえ、こんなやつも来るのかよ。ロイド様のおぼし飯ですわ。あんたがスカウトしたんじゃないのかよ。こいつは決してただものではない。だってロイド君は レスト団長前に存在する伝説の村、ゴンロン出身者なんですから。もしも大きな壁が空まで届いたとしても、あの返事待っています。俺には認められなきゃいけない目的があるんだ。こんな時何もできないなんて嫌なんです。同居までしている人間があいつの強さ知らないわけないだろう。ロイドを巻き込まないという約束は何とか果たせそうじゃない。何してるの、ロイド君。諦めたくないんです。どんな夢でもやってみなきゃわからないですし。